はい、どうも、水にゃんです。本日の動画なんですが、水溜りボンドがオワコンになり、そして炎上しているという話について、お話をさせていただきたいと思います。水溜りボンドが10月30日に素直に思っていることをお話しさせてくださいという動画を投稿した。で、そこで来年1月に東京国際フォーラムで開催される水溜りボンドのオールナイトニッポンゼロのイベントチケットが発売初日に完売しなかったことを悔しがるような素振りを見せていた。で、水溜りボンドも動画の中でラジオもテレビもそうだし、出演する番組もそうなんだけど、自分たちの応援分の景色が返ってくるっていう信頼がまだ築けないって言ってたし、態度が傲慢すぎるっていうことで視聴者からの批判が殺到して炎上したっていうことだと思う。で、これについて水溜りボンドは批判を浴びてもしょうがないよねっていう話です。で、そもそもね、ここ最近の水溜りボンドのチャンネル登録者数、炎上した後から緩いスピードで落ちていってる。で、原因としては、まあ、このね、10月の30日の動画が引き金になったことは僕は間違いないんじゃないかなと思ってます。で、普通、まあ、人気の YouTuber になると緩いスピードでチャンネル登録者数が落ちていくっていうのはそんなにありえないことなんだよね。まあ、たまに他の人とかいたりするんだけど、まあそんなないっちゃないよね。っていうことは、じゃあ水溜りボンドのじゃあチャンネル登録を解除しようっていう人がまあ増えてきているという話だよね。で、水溜りボンドのここ最近の動画の再生回数に関してもざっと言って、20万再生前後っていうことは、まあ一時期に比べると再生回数減ってますねっていうことだから、まあこれはねちょっとね、しょうがないよって、やっぱ視聴者との信頼がまだ築けないっていうのは、水溜りボンド自身がでラジオとかテレビとか、ね、マスメディアにガンガン出演しまくってるということが原因ではないと思う。で、一時期に比べて視聴者がだんだん離れていってるっていうことなんだと思うんだよね。で、水溜りボンドがやってる動画って、で、エンターテイメントを、基軸にした動画なわけじゃない。例えば、都市伝説であったりとか、企画であったりとか、じゃない。だから、水溜りボンドじゃないと、これできないよねっていうような動画の形ではなくて、どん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 こう後から、ね、出てきた YouTuber の人たちに視聴者が奪われていってると、視聴者が、ね、取られていってるっていうこと で、今まで水溜りボンドのファンだったんだけれども、水溜りボンドから他の YouTuber の人たちのファンに変わっていったよっていうことなんじゃない。うん。で、あとは、まあ、水溜りボンドのファンの人って結構ね、ガチ勢が多かったと思う。これ俺の記憶なんだけど、もうカンタ君のガチ恋とか、あと、トミーのガチ恋、まあ、トミーのガチ恋そんな見てないんだけど、そういう人が多かった気がするんだよね。ってなると、やっぱカンタ君はカンタ君で、池田エライザーさんとの、まあ、熱愛疑惑報道とかもあったりとかして、で、それで、ガチ勢のちょっと離れみたいなのを、ガチ勢離れみたいなのを起こしてしまったというふうに僕は推測してる。で、あとね、今回のね、きっかけになったイベントなんだけれども、ちょっとね、チケット代が高すぎる。チケット代8500円ですよ。で、番組イベントとはいえ、で、チケット8500円出す、ね、水溜りボンドのファンの人がどれだけいるのっていう話。で、もちろんね、こう、東京国際フォーラムっていうところは、でかい会場だし。で、まあ、会場費もあれば、で、当日の人件費であったり、設備のお金であったりとか、いろんなお金がね、かかってくる。だからもうしょうがない。で、今、新型コロナウイルスの影響もあって、イベント会場にたくさんの人入れられないから、入れられる人っていうのも絞るわけじゃん。で、そうなってくると、ね、一人当たりの、ね、負担額っていうのはどうしても高くなってくるから、まあ、損益分岐点高くなってくるよね。そうなると、イベントである程度収益を出すためには、どうしてもチケット代が高くなってしまうっていうのは、まあ事情としてはあるけれども、
やっぱちょっと高いよね、8500円って。で、そういうところも即日完売しなかったことはあると思うの。理由としてあると思うの。だから別にそのね、視聴者との信頼が築けてない。で、マスメディアにこう出てるこう自分たちと、その視聴者の間での信頼関係が築けてないっていうことではなく、単純に今回は、で、イベントのチケットの値段が高すぎたっていうこともあるし、で、まあ、水溜りボンドのファン、これが減りつつあると。で、理由としてはさっきも言った通り、まあ、池田エライザちゃんとの、まあ、熱愛報道もあったし、で、あとは、まあ、水溜りボンドのね、動画での企画っていうのは、他の、まあ、YouTuber とかでも真似できるし、まあ、代用できるよねと。で、どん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 、だからエンターテインメント系でバラエティ系の YouTuber って次から次にこう出てきてるから、で、水溜りボンドクラスになってくると、で、そのファンを増やしていくというよりは、ファンを奪われていく確率、可能性の方がどうしても高くなってしまうと。だから、そういうものがあるからこそ、これしょうがないよねっていう話。で、これに関しては、本当ね、例えば、まあ、ヒカキンさんぐらいの地位を築いてくると、また違ってくるんだと思うんだけど、で、はじめ社長とかでも起こりつつあることだと思うし、で、他にも、まあ、東海オンエアとかフィッシャーズとかあんまりないと思うんだけど、で、どうしてもね、まあ、イケメン売りをしたりとか、で、アイドル売り的なところがある人って、もうこれしょうがない話なんだよね。だから、今残ってるこう視聴者の人たちと、どう信頼関係を築いていくか、これすごく大事なことなんだけど、こう10月30日の動画でちょっとね、水溜りボンドの傲慢さが出てきてる。だからそれはそれで炎上してもしょうがないと思うし、で、そこを変えていかない限り、絶対今回の炎上というのは僕は尾を引いていくと思うの。で、別にね、水溜りボンドの動画の内容であったりとか、動画の方向性を変える必要ってないと僕は思っていて、で、それよりも大事なことってのは、今ついてきてるこうファンをどうやったら逃がさないのかっていうことだと思う。だって今だってついてきてるファンの人たちっていうのは、今の水溜りボンドの動画で十分満足してくれてるファンなわけじゃん。っていうことは、そのファンの人たちを減らさなければ、だいたい1本あたり20万、30万の再生回数ぐらいは確保できるんだよ。そのポジションをどうやって守るかっていうことだと思うのね。で、やっぱり YouTuber ってこれね、波あると思うんですよ。で、やっぱり一回こうバンってきたら、一回低迷する時だってあるし、で、またバッて浮かび上がることがあるだろうし、で、どんだけね、そうなんだろう、自分たちの今の視聴者の人たちと信頼関係を築いていき、で、なおかつ、どん底にこう落ちすぎないこと。で、これが、やっぱり水溜りボンドクラスになると、とても大事なことなんじゃないかなって。で、やっぱ炎上っていうのはね、ただね、一つだけいいところがあって、一回炎上するじゃん。おっきい炎上しておくと、で、それってね、一週間とか二週間とかで炎上やむんですよ。ただ、なんか水溜りボンドの今の炎上の仕方って、なんかじりじりと、なんかその火で炙られてるような炎上の仕方だから、これはちょっとね、再生、ってかチャンネル登録者数が、また上向きにこう戻るには時間かかるというふうに僕は思っていますということで、まあ本日の動画なんですけれども、水溜りボンドのね、最近ちょっとオワコンになってるっていうことと、で、あとは炎上したというような、お話についてさせていただきました。ということで、以上、水ニャンでした。じゃあね。